はいどうも、おもむきゼロの京都人セロリ高幸です。お願いします。というわけで今日もフットボールマネージャー2022シャルケでブンデスリーが優勝を目指すやっていきたいと思います。で、今日なんですけど、今日は4年目のシーズンが開幕ということで、まあ前回のね、パートでチーム事情とか、まあ3年目を終えて移籍していった選手とか、放出した選手について話していったり、新加入選手とか、今年戦うメンバーとかをね、いろいろと話していったんですけれども、今回は4年目の戦力で、カップ戦そしてリーグ戦を進めていこうということでやっていきたいと思います。まあ日程見ていくと、まず最初に見えてくるのが DFB ポカールの1回戦、ベルギリッシュグラッドバッハとの対戦で、リーグの開幕戦はなんとライプツヒとのホームゲームということで、まあアベル・ルイス選手がねシャルケには加入したんですけれども、アベル・ルイスはライプツヒから獲得した選手っていうこともあるから、いきなりフルス対戦っていうのが出てきた感じになるんよね。ここら辺はね、やっぱアベル・ルイス使っていってあげたいなっていうのがあるかな。で、フランクフルト、ボルフスブルク、バイエルンミュンヘン、ここの5試合までをやっていきたいなと思っております。まずは8月の4試合、そしてまあバイエルン戦までやっていけるのかっていうところを見ていってくれたらなと思います。じゃあ DFB ポカールの1回戦、シャルケ VS ベルギリッシュグラッドバッハの直前まで来てるんで、新加入選手とかね、まあ新しく入ってきた選手とか元からいる選手とかふんだんに使っていくと思うんですけれども、どんな感じで開幕戦を迎えられるのか、公式戦初ゲームからブンデスリーガ4試合を見ていってください。どうぞ。 DFB ポカール1回戦、シャルケ VS ベルギッシュグラッドバッハのハイライトです。長いオフシーズンを終えて今シーズンも公式戦がスタート、カップ戦からのスタート、そしてシャルケの初戦は地域リーグのチームが相手ということで、サポーターからは快勝を望む声が多くありますが、どのような結果となるでしょうか。前半33分、シャルケは中盤でアドゥリがボールを受けると、右サイドのアグーにスルーパス、そしてグラウンダーのボールにセクコイタがシュートを決まった。シャルケが見事な崩しから先制点、最後はセクコイタがエリア内でディフェンスを振り切りフリーで流し込みゴール、1対0とします。前半37分、シャルケコーナーキックのチャンス、サラサールのクロスボール、これはクリアされるもののジョッタが回収、右サイドへとドリブルで運んでいくと、クロスボールにルアンブリトンのヘッドを決まった。先制点を奪った直後の出来事を、今度はセットプレーからチャンスを演出し、最後はルアンブリトンがゴールを決め切って2対0、シャルケがリードを広げます。後半25分、シャルケは中央からパスを駆使して攻撃へと転じていきます。セクコイタからアドゥリに渡ってスルーパス、そしてフリーになっていたルアンブリトーがシュートを決まった。見事なパスワークで狭いエリアを打開していき、最後は逆サイドに絶妙なスルーパス、そしてルアンブリトーがキーパーとの1対1を決め切って3対0とします。後半39分、ベルギッシュのコーナーキックのチャンス、これはクリアされるもののこぼれ球を回収し、ダンダルにボールを戻すと、そのままエリア内に入っていきシュートを決まった。ここでベルギッシュグラッドバッハがゴール、1部リーグのシャルケを相手にセットプレーからダンダルが個人技を見せてゴール、1点を返し意地を見せます。そして試合終了、シャルケの今シーズン最初の公式戦は3対1で勝利、地域リーグのクラブを相手に複数得点を奪ったものの失点をし、完璧といった試合展開ではありませんでしたが、勝利し2回戦進出を決めています。ブンデスリーガー開幕戦、シャルケ VS ライプツヒのハイライトです。今シーズンも長くて短いリーグ戦が始まります。ブンデスでもここ数シーズン上位を争い合っているチーム同士の注目カード、シャルケはやはり南野とフルスのアベル・ルイス、そしてライプツヒは新加入のディアビに注目が集まります。前半7分、シャルケは相手のエリアでボールを回収し、右サイドのボーグルにパスを通すと、そのままドリブルで仕掛けていきクロスボール、これをアベル・ルイスがシュートを決まった。まだ始まって10分も経っていない時間帯でシャルケが先制点、ゴールを決めたのは昨シーズンライプツヒで出場機会がなかったアベル・ルイス、フルスを相手にゴールを奪い1対0とします。後半13分、シャルケは左サイドからサポートに来たサラサールに渡すとフィードを間で受けたアベル・ルイスが持ち込んでいってシュートを決まった。ここでシャルケが追加点、次の1点はどちらに入るのかと注目されていたこの展開でゴールを奪ったのはアベル・ルイス、衛星にネットを揺らして2対0とリードを広げます。そして試合終了、ブンデス屈指の開幕カードとなっていたシャルケとライプツヒのゲームはフルス相手に2ゴールを決め切ったアベル・ルイスの活躍もあり、2対0でシャルケが勝利、開幕戦は危なげなく勝利しています。ブンデスリーガー第2節、シャルケ VS フランクフルトのハイライトです。昨シーズン5位でフィニッシュしたフランクフルト、そして2位でフィニッシュしたシャルケが激突、国際大会での戦いを控えているチーム同士ということで序盤から負けられない戦いとなっています。後半12分、シャルケフリーキックのチャンス、サラサールのクロスボールをアベル・ルイスがキープし落として南野がシュートを決まった。なんとセットプレーからアベル・ルイスがファーサイドで冷静にトラップ、最後は後ろで構えていたフリーの南野にボールを落としてシュート、きっちりとネットを揺らして1対0、移籍後初ゴールを決めます。後半19分、シャルケは左サイド奥深くでアベル・ルイス
スとウーアイアンがパスを回していき仕掛けていくとアベル・ルイスがライン際まで持っていきマイナスのパスにセクコイトがシュート決まった。先制点を奪って少し経った時間帯に追加点、左サイドから見事なコンビネーションで崩して最後はセクコイタ、ゴールを決めて2対0リードを広げます。後半28分、シャルケは中盤でボールを奪うとアベル・ルイスが中央へとフィード、これで抜け出したのはセクコイタ、エリア内まで運んでいってシュート決まった。シャルケのカウンターが炸裂、またもやアベル・ルイスがお膳立て、最後はセクコイタがゴールネットを揺らして3対0、試合を決定づけます。後半48分、シャルケは左サイド深くからのスローイン、人数をかけてパスを展開させていくとアベル・ルイスが受けてカットイン、そしてシュート、ブロックされるものの南野がシュート決まった。またもや起点となったのはアベル・ルイス、シュートのこぼれ球はフランクフルトディフェンスがクリアしきれず南野の元へと渡っていきました。最後は豪快にネットを揺らし4対0とします。そして試合終了、シャルケがなんとフランクフルトを相手に4対0と圧勝、アベル・ルイスが4アシストの大活躍で勝利に貢献、早くも新加入選手が存在感を見せて勝ち点3を獲得しています。ブンデスリーガー第3節、シャルケ VS ゴルフスブルクのハイライトです。昨シーズンは思わぬ苦戦を強いられ、2桁順位でシーズンを終えることとなったゴルフスブルク、今シーズンも補強を繰り返し上位奪還を目指すチームを相手にシャルケがホームで戦います。前半17分、シャルケは押し込んだ展開からガルシアが受けるとエンボム、ルアンブリト、そして南野がシュート、これはポストもアベル・ルイスがシュート決まった。シャルケの攻撃陣がこの試合も序盤から躍動、南野のシュートはポストに嫌われたものの、いち早く反応していたアベル・ルイスが流し込んで1対0、ホームで先制点を奪います。前半22分、シャルケは中央からテンポよくパスをつないでいくと選手が受けて真ん中で浮き球のパス、これをアベル・ルイスがシュート決まった。エリア内でディフェンスを背負っていましたが、アベル・ルイスが浮き球のパスをダイレクトボレー、ニアサイドをぶち抜いてネットを揺らし2対0とします。前半32分、シャルケは中央でサラサールがボールを受けるとアベル・ルイスに通してカットインから裏へとフィード、そしてルアン・ブリトに入ってなんとループシュート、これが決まった。今シーズンのブレイク筆頭候補と言われているルアン・ブリトが狡猾にもループシュート、相手のゴールキーパーの位置を冷静に見極めてシュートを打ち、前半のうちに3対0とします。前半37分、ゴルフスブルクはキーパーからのロングフィード、これを前線のブラントが頭でさらに前へと持っていき抜け出したウィゴストがシュート決まった。ゴルフスブルクがキーパーからのボールをなんと2タッチでゴールまで持っていきシュート、ウィゴストがしっかりとネットを揺らし3対1とします。そして試合終了、前半にゴールラッシュが起きたこの試合、後半はゴールで試合が動くことなく終了、シャルケがこの試合も3ゴールを奪って勝利、リーグ開幕から3連勝を果たしています。このパートをラストの試合はブンデスリーガ第4節、シャルケ VS バイエルンミュンヘンのハイライトです。連覇を狙った昨シーズン、バイエルンはシーズン序盤につまずき4位、今シーズンは3試合で未だ負けなし、そしてアウェーのシャルケもこの3試合を3連勝と負けなしチーム同士が激突、どちらかが初黒星となるのでしょうか。前半35分、バイエルンは中盤で人数をかけて押し上げていくとゴレツカが左サイドへと展開、ムジワラが受けてカットイン、エリア内まで入っていき倒されてホイッスル、そして PK の判定、この PK 蹴るのはレバンドフスキー、助走からシュート決まった。コースは読まれたもののしっかりとネットを揺らし1対0、先制点を奪います。前半43分、バイエルンは右サイドから中央に展開させていくとゴレツカが逆サイドにフィード、これをムジアラが受けてワントラップシュート決まった。ゴレツカからムジアラ、最後は自らフィニッシュに持っていくことができませんでしたが、この場面はネットを揺らし2対0リードを奪います。後半32分、シャルケが中央でボールを回していくとアドゥリが受けて縦パス、アベル・ルイスがワンタッチでスルーパス、抜け出したサラサールが受けて運んでいきミドルシュート決まった。ショートパスを駆使して相手を揺さぶっていくとサラサールが前向きで受けてキミヒを背負いながらもミドルシュート、これが決まって2対1、1点差とします。後半38分、バイエルンは絶好の位置でのフリーキックのチャンスにレバンドフスキーがシュート決まった。ペナルティエリア近くからのフリーキック、これを豪快にねじ込んで3対1、バイエルンがリードを2点差に戻します。後半40分、バイエルンは中盤からゆっくりとパスを回していき中央のレバンドフスキーに渡ると左サイドに展開、ムジアラに渡ってワンツーパスを駆使してさらに仕掛けていてエリア内からシュート決まった。これはシャルケにとって痛すぎる追加点、左サイドに展開するとまたもやムジアラが個人技で持っていき最後はゴール右上に突き刺して4対1、3点差として試合を決定づけます。そして試合終了、シャルケとバイエルン両クラブともに未だ負けがなかったチーム同士の対決はムジアラが存在感を見せてバイエルンが4対1で圧勝という結果に終わっています。
はい、というわけで、まあ今回も5試合見ていってもらったんですけれども、まあ公式戦4連勝してめちゃくちゃいい状態で迎えたバイエルン戦は4対1と大敗。まあ少しね、この勢いのまんまやったら勝てるんじゃないかなと思っていた中で、少し厳しい敗戦の仕方をしちゃったね。ブンデスリーガの開幕戦はきっちりと2対0でライプツヒに勝利。で、フランクフルト、ボルフスブルクとね、4-0、3-1と勝利した中で、バイエルンに4-1で負ける。まあ力の差を見せつけられたなっていうのがあったね。で、まあ日程ここ見てもらったら分かる通り、チャンピオンズリーグのねグループステージも決まったということで、少しチャンピオンズリーグのグループステージどんな感じか見ていきたいなと思います。まあ全グループ見ていこうということで、まずグループ A がリバプール、アヤックス、クラブブルージュ、ディナモキエフで、グループ B、 ここにシャルケが入ってきたんやけれども、ローマ、リヨン、スポルティング、シャルケ。まあなんかめちゃくちゃ強いなっていう感じのチームって多分ローマやと思うよね。スポルティングに関しては去年 EL で戦ってるし、リヨンもまあマルセイユとトントンって考えると、ローマ一強の中に3チームが加わるって感じなんじゃないかなっていうのがあるかな。でグループ C、 ここが結構死のグループって言われる感じやと思ってて、マンチェスターユナイテッド、レアルマドリード、 AC ミラン、そしてウォルフスベルガーということで、このウォルフスベルガーはね、まあちょっと名前覚えてる人はいるかもしれないんですけれども、ムリッチ選手が行ったチームやね。なのでムリッチがグループ C で戦うって感じになるんやね。で、グループ D がドルトムント、ベンフィカ、アトリティコマドリッド、ハイバーニアン。ここも結構グループとしては強いチームが3チーム入ってきたね。で、グループ E がユベントス、ライプツヒ、オリンピアコス、コペンハーゲン。グループ F がチェルシー、インテル、シャフタール、モナコと。で、グループ G、パリサンジェルマン、バルセロナ、ゼニート、ポルト。いやー、ここが一番きついか。どこもその国の強豪って感じやもんね。まあ、なんか、下馬評通りに行けばパリとバルサなんやろうけれども、ロシア代表ゼニと、ポルトガル代表ポルトっていうことで、国の中で一番強いクラブたちが集まったって感じなんじゃない。でグループ H、 マンチェスターシティ、バイエルン、ビルバオ、バーゼルか。まあ本当にどこのグループに入っていても結構厳しいグループやったと思うし、その中でシャルケはねこのグループ B に入れたっていうのは結構大きいことなんじゃないかな。3位以内を目指すっていうことを考えると結構いけるんじゃないかなっていうのがあるね。まあそんなに甘くはないと思うので、チャンピオンズリーグ、まあ次のパートから始まると思うんですけれども、頑張ってやっていきたいなと思っております。でまあ今回ね5試合やったということで、リーグ戦のね順位表も軽く見ていきたいなと思います。順位表こんな感じです。とはい、首位が3勝1分け負けなしのバイエルンミュンヘン、そして2位にドルトムントとシャルケが勝ち点9で続いてるって感じだね。でハンブルガーがまだ3試合しかやってなくて勝ち点7なので、次の試合ハンブルガーが勝利すればバイエルンとトントンって感じになるかな。でボルフスブルク、レバークーセン、ライプツヒ、フラットバッハ、フランクフルトって感じで続いていってると。で昇格組のねボーフムとかが10位にいるし、まあ、ニュルンベルクも昇格組なんやけれども15位と、まあ開幕の4試合で1勝できてるっていうのはまだギリギリセーフなんじゃないかな。でまだ1勝もできてないのがウニオンベルリン、アルミニアビールフェルト、アウクスブルクって感じだね。で一応ねシーズン開幕してからも移籍期間が動いてたんやけれども、移籍期間が終了して、まあ、シャルケ最終日にちょっとだけ動きました。それがこちらですね。ラビマトンド選手がアルメニアビーレフェルトに移籍ということで、すごく出たがっていた選手っていうこともあって個人的には出したくなかったんやけれども、まあ契約もね最後の年っていうことで、このまんま移籍金もなしで契約満了で出ていかれるっていうよりかは、興味のあるクラブに売った方がいいなっていうことでビーレフェルトに売りました。まあ一応ねブンデスリーガ同士っていうこともあるから戦う機会はありそうやし、まあ出ていた選手とね敵として出会うのはすごく楽しみではあるので、そこら辺気をつけて見ていきたいなと思っております。でその代わりに一人選手を取ってきました。それがこちらです。はい、ファビアン選手ですね。バルセロナからレンタルなんやけれども、若い20歳のウィンガーを取ってきました。まあマトンド選手と同じくねスピードがすごく特徴的な選手で、ドリブルも上手いと。でまだ20歳、能力の面はね多分マトンドより全然上やなっていうのを感じたので、まあレンタルでとりあえず取れてよかったなっていうのがあるかな。で一応ねこんな感じで、まあ、20試合1年間で試合に出たらここの 1.15B 約11億円で買い取ってねっていうのをバルセロナと契
契約してるって感じだね。なので、まあ本当にね、チームの戦力となってもらって、結果を残してくれたら、来シーズン以降シャルケで使うことになるし、まあそんなにやっぱ試合に絡めへんかったなってなったら、バルセロナに帰ってもらうって感じの契約になっております。まあ今回の裏での動きはこんな感じかな。まあとりあえずちょっとスケジュールに戻るんですけれども、はい、まあ次のパートは、ここ、チャンピオンズリーグのグループステージ開幕戦ローマ戦から、レバークーゼン、ドルトムント、そしてオリンピックリヨン、で、ハンブルガーということで、ここの5試合をやっていきたいなと思っております。まあ、チャンピオンズリーグ2試合もあるし、ブンデスリーガもあるということで、すごく盛りだくさんやし、ここからね、また連戦っていうこともあるから、バイエル戦終わって、中2日でローマ戦やし、ここは中3日、3連戦ってなった中で、ここから1週間空いてまた3連戦っていうこともあるから、序盤からハードにはなるんやけれども、選手層を駆使してね、戦っていけたらなと思います。じゃあ今回はこれくらいで終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。